2019年10月から開始となっている楽天モバイル、MNO の無料サポータープログラムについて、開通しない、繋がらない、接続できない、といった苦情が殺到しているとのこと。10月22日の時点で、楽天モバイル側は SIM カードを4500人以上に発送し、8割強が通信サービス利用中だという。約2割のユーザーはまだ開通作業を終えていない模様。県外で接続できないために開通できない状況という話も出ています。スマホに SIM カードをセットしても、楽天モバイルの通信を受信しないと開通しないのです。本来は、この10月から本サービスが開始するはずだった楽天モバイル、MNO は、延期を認めたり詫びたりすることもなく、試験運用のような無料サポータープログラム実施を平然と発表。それで初めて見れば、限定地域の都市部たった5000人で2割近い人が通信圏外の可能性、少なくとも本格的なサービスのスタートは無理な状況だったことが明らかになりました。この件についてサイト、シムットブルーで詳しく解説しましたので、アクセスしてください。動画説明欄にリンクあり。動画を気に入ったら、いいねボタン、チャンネル登録。Please subscribe to my channel. 画面の丸いアイコンをタップしてチャンネル登録。新しい動画を毎週追加しています。他の動画もぜひご視聴ください。